どうしようかな。これだな。あ、かわいい。配信中に初めてくしゃみをしたぞ。マジ、うんいい、助かった今。命が。そうなの？そうだよ。何に助かるの？ね、私も思う、それは。でもね、全然助かる文化なんだよ。あ、そうなんや。そう、私も学んだ。へえ、なんかまだまだ全然文化ルールがちょっとわかんないんだよね。ほいほいほい。大丈夫、大丈夫で、普通に生きててくしゃみに助かることないから。確かに特有だよね。そう。